田さん、皆さんお待たせいたしました。お待たせいたしました。わあ、すごい、また人がさらに集まってきましたね。はい、さあ、それでは早速ですね、はい、スペシャルトークを始めてまいります。続いてのゲストアングラーはですね、吉田劇さん、はい、そして吉田優さん、マルコスさんでございます。はい、はい、簡単にプロフィールお願いします。はい、プロフィールご紹介させていただきます。はい、吉田劇さん、メディアで姿を見ない日はない大人気アングラーとのことで、はいはい、その釣り場の最大級をテーマにしたフィッシングスタイルは年を重ねるごとに進化し、特大の魚と笑いをお茶の間に届け、常に時代のフロントラインを走り続ける唯一無二の存在だそうです。ちょっと聞き応え見応えありますね、これは。はい、ありますね。そして吉田優さん、はい、はい、日本屈指のバスフィールド霞ヶ浦を拠点に独自の観点から物事を見定める千里眼と、巻物主体のパワーフィッシングを武器に自分の魚を追い求めるストロングスタイルアングラー。はい、なるほど。はい、そしてですね、フィッシングアパレルの、はい、先鋭的ブランド、うん、スナイパーの代表だそうです。はい、代表でございますね。はい、はい、そしてですね、マルコスさん、はい、もう大人気ですよ。うん、はい、めちゃくちゃ可愛かったですね。はいはい、もちろんテレビで見たことあります。はい、はい、怪魚ハンター、釣りガールとして大人気、はい、車中泊で日本中を旅して5ヶ月で全国のバスを制覇し、はい、その後は海外の怪魚にも挑戦、初代アマゾンクイーンアワード賞を獲得され、はい、YouTube マルコス釣り名人への道チャンネル登録者数は約67万人だそうです。すごいですよね。まだまだずっと増え続けてますから ね、今、はい、再生回数も1億4000万回されております。すごいですね。日本だけじゃなくて、はい、アマゾンの方にも行ってますからね。すごいですよね。後ほどそういうトークもしていただけると思いますね。はい、聞きたいですね。はい、それでは早速お迎えしましょう。はい、吉田劇さん、吉田優さん、マルコスさんです。どうぞ。初見だぜ。初見なんだぜ、こう見えても。いや、これすごい人じゃないですか、これ。まるちゃんとこれ。すごい、すごいですね、これ。これすごくないですか。嬉しい。パナイです、パナイです。皆さん楽しんでますか、釣り博2023。はい。はい。何年ぶり、5年ぶり、4年ぶりでしょ。5年ぶりじゃないですか。3年ぶりの開催でございますけども。おお、うん。ちょっとあんまり数字が分かんないんでね、我々ね。数字がね、止まっちゃう。その辺を多めに見ていただいて。スタンド、調子はどうだい、ファミリーシートーイエーイ。あれ、サザンオールスターズいないかな、これ。サザンオールスターズいない。いないね。いない、いない。ごめんね、まるちゃん。いなかったわ。大丈夫です。はい、いなかった。はい、いや、そんなことないですね。はい、私たちは、ここから、45分くらい。はい。おお、まるちゃんとセッションですね。初セッション。初セッション。みんなキャプテンよろしく。ただ一回戻していい、戻していい、うん、あの俺と言うも初見だからね。悪いんだけど、そこはね。そう、初めてですよね。そう、吉田兄弟結構ストライクゾーン狭いからさ、はいはい、そう、なかなか。いや、いいじゃないのよ、まるちゃん。まるちゃん頼むよ、まるちゃん、はい、まるちゃん頼むよ、今日。まあまあ、皆さんよろしく。今日でもどうですか、まるちゃんの印象。可愛いですよね。はい、可愛いと思う人。ありがとう。ただね、今ね、出てくる前にちょっとこうストリートファイター2のチュンに似てるよねみたいな話になってね。そうなんですよ。そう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 、だから今日は多分スピニングバードキックあたりをね。何それ、分からへん、分からへん、分からない、分からない、分からない、惜しいな。似てんのよ、キャラクターチュンリーに。ねえ、かわいい。ピアスもすごいじゃん、もうピアスも。そっちはザンゲフ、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 ディーだ。そうそうそう、ディーだからね。ハガーだわ、ハガー。じゃあ何、劇は何、劇は何だろう。俺コディかな。トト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 トの方だ、コディだから。まあ、全然ね、ストリートファイターズやらない人は分かりません。すいませんね、もう多分このままいっちゃったら脱線しちゃうんですよ。まあまあ、話を戻すと、といったところでですね、まあ本当に何の話をしますか、これ。そうなんですよ。ちょっとまるちゃんはさ、はい、ここのステージは本日で何回目なの？はい、本日は2回目です。あ、2回目。はい、先ほどは何でやられたんですか？さっきはなんか、あの、多分ブルーのステージで、ージ、はい、村上春彦さんと話したんですけど、はいはい、なるほど。ちょっと奥深い話がすごくて、はい、あの、私出る幕全然なくて、ほう、ほう、ほんとに？ちょっとついていけなかったです。マジですか？マジですか？
なんで今日は今は頑張ってついていきます。いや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 、いや、俺たちがもうついていかせてもらってますよ。先輩ですからもう、本当にもう、まるちゃんですからね。まあでもね、あのまるちゃんのね活躍は皆さん多分ご存知なんでしょうと思いますけど、まあすごいですよね、こういろんなところ世界に戦って、はい、ね、結構大変なこと多くないですか、やっぱり。大変なこと、どうですか。そうですね、大変なこと、そんなにまだ経験してない。本当にこんなの釣ってんのに。ねえねえねえ、まるちゃん、はい、それ言うからのさ、アプローチあるんだけど、はい、そのレスポンスだったら話終わっちゃうの。お大変なことですよね。いやでもだって世界にその何カ国ぐらいこう普段は行って行かれてるんですか。いや、でも最近はコロナ禍だったんで、うん、なかなか海外にも行けず、ちょ日本国内を回ってる感じだったんですけど、はい、はい、でもそうですね、世界そんな8カ国、9カ国ぐらい多分、はい、あれは。でもまだね、聞いてください、釣り歴が浅いんですよ、ものすごく。ほう、あ、そうなんですか。そう、で、私怪魚ハンターになろうと思って、うん、始めたのが、ちょうど釣り始めて1年経ったぐらいだったんで、はい、そっからすぐにもうコロナ禍が始まっちゃったんで。あ、なるほどね、なるほど、なるほど。ちょっと動けなくなっちゃった感じね。動けなくなっちゃった、だから1年半ぐらいの間に8カ国、9カ国ぐらいバッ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 と行って、はい、ちょっと怪魚釣りを詰めた感じですね。すごいよね。すごいよね。ちなみにこっちの方は、何ですかこれ。まあ、俺が通訳しよう。通訳何これ。多分まあ、英語は喋れるのか的な話だった。はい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 、はい、こっちの方はダメ、全然ダメで喋れないんですけど、何度かまあなってます。なるほどなるほど。はい、まあ、結構ね釣りはね、なんかこうなんだろう、うん、英語のキーワードが多いからね、はい、なんとなく行くとね、そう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 、共通点だけでね、はい、なんかフィーリングもね、はい、あるとね、おキャストキャストみたいな感じでね、行けるんだよね。兄ちゃん兄ちゃん兄ちゃん、なんかね、まるちゃん俺の方見てさ、喋ってる間に結構笑うんだけどさ、なんか鼻くそついてる。いやいや、ついてない。あ、ついてない、よかったよかった。鼻くそついてるのかなと思って、画面に見て鼻くそついてるのかなと思ってちょっと確認しちゃったんだけど、危ねえ危ねえ。すいませんすいません。ね、なんか感じてんだよ。感じてるね。なんか感じちゃってるね。同じオイニーが。そう。いや、初見だってまるちゃん。初見、ごめんなさいごめんなさい。まあでも日本でもいろんなその魚種を釣ってるんでしょ、はい、その頑張って、はい、釣ってますね、いろいろ怪魚、怪魚。でもバス釣りすごいしたくて、もともと私バス釣りから入ってるんで。へえ、そうなんですよ。もうすごいバス釣り頑張りたいんですけど、なかなか釣れなくて。そうね、ちょっとね、難しかったりしますもんね。一昔前よりはね、はい、非常に難しいですよね。一昔前、ちょっと知らないんですけど。だからさっきさ、ねえねえ、それわざとやってるでしょうね、まるちゃん。ごめんなさい、鼻くそついてないよ、俺。大丈夫、確認して。大丈夫、大丈夫。え、ちなみにさ、ブラックバスのさ、はい、今までの最高。はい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 、かぶせ気味だな、はいはい、お前。はい、来た、はい、来た。58センチ。おい、でかいね、でかいね。58センチ、どこで、どこでしたの。エルサルト。おお、あ、行ったの。エルサルト行ったの。はい、行ってきました。グランデだね。グランデ、グランデ、グランデ、グランデ。サルベッサーやったんだ、サルベッサー。サルベッサーやったね。それやってるね。エルサルト行ったんだ。はい、バカラックじゃなくて。バカラックじゃなくてエルサルトに行きました。エルサルト、ちょっとね、説明しますと、これはあの、はい、メキシコの、まあ、あのブラックバスでね、はい、あの有名なフィールドなんですけれども、はい、我々もね、エルサルトではなくて隣のバカラックには、はい、2度ほど、行ったことがあるんですけど、いいエルサルトはね、聞いてる話しかなくて、まあ面白いですよね、メキシコね。すごい、なんかもう釣りに特化されちゃってて、そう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 、はい、そうロッジとかもすごくて、そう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 、そうなんですよ。なんかね、聞いてください、私が行ったエルサルトすごいなと思ったんですけど、やっぱそのお金もすごい高いんですよ。そうだよね、すごい高いじゃないですか、はいはい、かなり取ってくるんですけど、うん、だからサービスもすごくて、そうね、その時感動したのが、うん、ロッジがあって、はい、あの 池じゃないや、何、湖があるじゃないですか。で、その歩いたら50歩ぐらいで、はい、多分着くんですよ、桟、はいはい、橋のボート乗るところでね。はいはいはい、なのになんかこのなんていうんですか、2台なのに入れられて、はい、ガタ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 で箱を運んでるんですよ、そこまで、はい、歩くよみたいな距離なのにね。そう、歩くよって。それさえもなんかもうおもてなししてね、至れり尽くせりしてくれて、あ、すげえなーみたいな、うん、荷物も全部持ってくれてね、すごいですね。で、戻ってくるとね、こうマルゲリータがね、はい、ね、はい、どうぞってシエスタ休憩してね、ドリンクがあって、あれ最高のやつですね。非常にあの楽園と言われる、そうなの、
本当にそういう生活をね送るという、まあ、あの飲み食いも全部入ってのね値段ですからね、全てパッケージですから ね、もうすごい、はい、あれはいい思い出だな。それで58センチはめっちゃ引いたでしょ。すごい行きました、ね、はい、ちなみに何で釣れたんですか58センチは。戦火。おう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 、戦火、うん、戦火。ゲリーの5インチの山戦火。ゲリー山本、うん、戦火。戦火やばいよね、言い方戦火だから。戦火、戦火で釣れた。全然ティーチャーの方じゃないから、ね、ティーチャーの方じゃないから。戦火の方ね。そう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 。しかも言い方としてあんまよろしくないからね。子供ごめんね、子供ごめんね。そうだから、それでまあね、メキシコは本当に面白いですけれども、はい、じゃあバスはまあ国内でもやってるけど、はい、海外ではエルサルトだけ。エルサルトとアメリカ行った時も、おおアメリカ、はい、それはもう何もガイドとかもなしで、うん、ちょっとあの湖見つけたんで、よっしゃアメリカの本場バスフィッシングやってやるみたいな。バスプロショップス行って、あの好きなルアー選んで、選んでいく、選んでいく、マルちゃん選んでいく。でスロープみたいな見つけたから、こうやって行って、よっしゃって言って、行った、投げた、投げたら釣れた。おお、さすがじゃん。そう、釣れたんですよ。こんな簡単なんだと思って、アメリカイージーだなみたいな。マジで。どの口どの口言った。大丈夫、アメリカのトーナメントもいらっしゃいませんよね。イージーだなアメリカみたいな。でもそれで結局釣って、またすぐ結構やってたら釣れたの。釣れなかったです。あ、その1本だけ。その1匹だけ。ポン1ポン1。その1本だけっていうね。まあなんかそれもね、釣りの楽しさですよね。全然いいじゃん。だってそれ一人で行ったんでしょ。はい、一人で行きました。しかもね、女の子一人で行ったわけじゃん。すごいよね。結構アグレッシブだよね。すごい楽しかったです。本当だよね、はい、うん、あとさ、まるちゃん的にこういろんな魚種を釣っててさ、はい、記憶、まあいっぱい記憶にみんな残ってるとは思うんだけど、どの魚もそれなりにね、うんうん、はい、いやこの魚はっていうこう痺れたエピソードみたいのはないの。いいね、いいね。この魚でも私、まあ、ごめんなさい、バス釣りばっかの話になるんですけど、本気で痺れたのが、私ずっとあの池通ってバス釣りしてたんですよ、毎日毎日一人で。はいはいはい、はい、じゃあなんか20センチのバスは釣れるんですけど、うん、40センチぐらい超えるバスがどうしても釣れなくて、うん、で当時始めた時、釣り1ヶ月ぐらいの時ですかね、2ヶ月、うん、1ヶ月経ったぐらいの時に、はい、もう毎日バス釣るんですけど、うん、やっぱその40センチのバスがすごい私には幻の魚みたいに思われてて、ほんまにおるみたいな、はあ、この世の中に40センチのバスってほんまにおるんかよみたいな、写真では見るけど実在すんのかみたいな感じで、で、あの釣りに行こうと思って琵琶湖が 近いんですよ、関西なんで。で琵琶湖に行って、よし私は40アップのバスを釣るまで帰らねえと思って行ったわけですよ。目標立てましたね。はい、で車中泊しながら1週間ぐらい経ったんですかね、お風呂も入らなかったし、もうずっとずっと琵琶湖に張り付いて、でもキャストもできないんですよ。ベイトリールの扱い方も分かんないし、なるほど、飛ばないしみたいな、はいはいはい、でバックラッシュして泣いて、はい、ルアー引っ掛けて泣いて、誰かヘルプミーだよね、助けてだよね、助けてやみたいな。でやっとあの1週間ぐらい経った時に、はい、1匹40アップのバスが釣れたんですね。おその時本当に感動して泣いちゃって、なんかそれってそういうことって日常的にない、あんまりね、ないじゃないですか、うんうん、ないですね、なんかして泣くみたいな、うん、なんか震えるじゃないですか、うん、なんかすごい魚釣ったら、うん、寒いボタっちゃうもんね。そう、その手震えてる自分もびっくりしたし、うん、止まんないからね、止まんないんですよ。なんで震えてるみたいな、気持ち悪いと思うんやけど、うん、すごい震えてて、あこれすごいなんかしびれるってその時に、うんうん、なんか思ったの覚えてますね。やっぱりさ、でもやっぱ釣りってさ、はい、そのまあ魚種ももちろんなんだけど、はい、そのそこの魚を狙っててたどり着くまでのストーリーが、はい、長ければ長いほどやっぱ釣った価値がさ、そうこう口来ちゃうわけじゃん。そうですね、さっきねこうやって丸ちゃんが言ってピッて投げて釣った1匹も1匹なんだけどね、うん、でもそこにたどり着くまでもう泣きながらやって釣った1匹、 そこには感動があるよね。そうなんですよ、うん、本当にそうなの。そうだから、でもそれとなんか私が海魚釣りに走ったのもすごい関連ついてて、はいはい、やっぱりその感動ってすごい大きかったんですね、はいはいはい、釣るまでの苦労とか時間とか、うん、自分がこの費やしたいろんな労力とかすごかったんで、うん、それがなんか私の
よく行く海魚釣りに似てて、はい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 、で言えばその例えばじゃあホワイトスタージョンっていうカナダにいる魚な、はいはい、がいるんですね。チョウザメの仲間なんですけど、はいはいはい、その魚を釣りたいってなるじゃないですか、うんうん、でも分かんないじゃないですか、どこにいるかも分からへんし、うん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 、まずカナダっていうことも知らない最初は、うん、だからその調べるところから始まるわけじゃないですか、はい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 、ネットで調べたり、はい、インスタで調べたりして、はい、じゃあ次調べたらそれを釣りたいからガイドにお願いしないといけないじゃないですか、はいはい、船に乗って釣らないと釣れないんで、はいはい、そのガイドを探すところから始まって、うん、でさらにそのアポ取って連絡してお金も払って、うん、飛行機も自分で手配して、うん、で足運んで行って、うん、で秘境の場所だったらもう自分ねその交通機関も通ってないような場所が多いですから、うん、もう自分でとにかく自分で全部手配していくわけですよ、うんうんうん、でその中であのなかなかやっぱ釣れないですよね、うんうん、簡単には釣らせてもらえないし、うん、まして私釣り初心者だった、うん、初心者なんで、うん、なかなかその技量も追いつかなくて、うん、すごい人よりも何倍も何倍も苦労するんですね。そうよね、うん、だから、うん、それが釣れた時の喜びとか、はいはいはい、あれってもう本当にそのいわばさっき言ったあのバスの40アップの話じゃないですけど、うんうん、とすごい似てて、うんうん、なんかもう本当に感動するというか一つのもうそのたった一匹のちっちゃい魚でも大きい魚でも一緒で、うんうんうん、それを釣るための、うん、なんかそのもう一個のストーリーが自分の中で出来上がってて、それがすごいなんか自分にはこうなんていうんですかね、衝撃が走って最初に。で、あ、これすごいなと思って楽しいってなって、はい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 、達成感もあるしね。そう、すごい達成感なんですよね、うんうんうん、じゃそれから始まっていきました。だからすごいシフ、いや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 、ちょっとやっぱ向き、一生懸命向き合ってんだなって思ったよね。向き合ってんだなと思って、うん、やっぱり格好はチェンリーだけども、そうやることやってんだな、マルちゃんって。俺も兄貴は思ってました。まあやっぱりほら、スピニングバーガーキック見たいけどね、今日は見たいけどね、スピニングバーガーキック。俺の残虐のうーだけでしてくれる。いやでもね、本当に何でしょう、はい、こうね、一人でいろんな不安なところから始まる、はい、まあ、不安がこう期待に変わって、はい、そして、まあ、魚にたどり着いた時に、はい、こう全てが帳消しになるという、そう、うん、まあ、そこのストーリーをこう楽しみながらやっぱりいろんなところ魚と挑戦してるんだよね、はい、戦ってね、はい、そうです。いやすごいよね、すごいですよね、本当に。なんか見た目とその考えてることが全然ギャップがさ、ね、すごくてさ、ありがとうございます。ちょっとマルちゃんじゃなくてマルコス様って呼ばせていただきます、ね。今日から我々一同関西の方に足向けて寝ないようにしたらいいよね。そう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 、ちゃんと帽子を取ってつむじまでちゃんと見せて挨拶しますんで。やだ、今後ともよろしくお願いします。いや、で逆に今になってみるとこう釣ってみたい魚とかっていうのはあるの？まあいっぱいいるんだろうけど、釣ってみたい魚どうですか？だからまたバスの話になるんですけど。あ、またバス。バス結局バス釣りてんだって。釣りたいですよ。アイラブバスっすね。もう、うん、大好きで、うん、本当に一番好きな釣りがバス釣りなんで。マジっすか？はい、大好きなんですけど。ぜひぜひ、この兄弟いるんで、まあ、ね、近いんで、せっかくなんで、ね、せっかくなんで、本物の兄弟なんで、うん、何かあればね、はい、それがね、なかなか行こうよ、行こうよ、釣り行きたいですよ、うん、ぜひお願いしますよ、教えてください、はい、釣りたいですけど、釣れなくて。まあね、本当に、まあね、皆さん結構ねバスやられる方も多分聞いてくださってると思いますけれども、はい、まあなかなか近年ねいろんなねこう天候の原因だったりとかいろんなことでなかなか釣りづらくはなってるのは事実ですよね。そうですね、うん、あ、そうなんや。投げりゃ釣れるっていうところはもう結構少なくなってきちゃったかな。そう、かなり。ちなみにまるちゃんはさ、はい、茨城県のさ、はい、霞ヶ浦とか北浦とかあっちの方とか行ったことあるの？あります。私ね、聞いてください。はい、私ね、釣り始めて3ヶ月ぐらいの時に暇すぎたんで、全国北海道以外の46県を全部回って、うえうえうえ、マジでブラックバスを一人で一匹ずつ釣っていったことがあるんですよ。おお、やばいね。やばくね。大きさは関係ないですよ、うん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 、原付きで、原付きで、車で、あ、車でね、軽自動車で。原付きじゃなかったか。原付きじゃない。違った、ごめん。マルちゃんっぽいかなと思って、原付き ZX あたりじゃないのかなと思って、ベンベンベンなんです、そっちじゃなかった。違う、ごめんなさい、すいません、はい、で、回っていって、はい、で、その中で関東に行った時に、はい、そうですね、霞ヶ浦とか、はい、牛久沼ね、とか行きました。ちょっとさ、まるちゃんからさ、はい、牛久沼が出てくると思わなかったよね。そう、ちょっと新鮮ですよね。意外に牛久沼知ってる人います？知ってる人、茨城県の。あ、だよね、だってここレペゼン九州だからね。そう、なかなかね。そっかそっか、西と東だからね。そうだそうだ、そして釣れないで多分有名ですから。そうです。難しかった。大きいブラックバスはね、いるって言われてるんですけど、うん、あ、そうなんですか。そう、数があまり釣れなくて、はい、ゼロワンゲームには向いてますよ。数釣りには向いてないです。あ、
そうなんですね。とにかく大きいのを狙うっていう目的で行くのであれば、はいはい、牛久沼はあのやる楽しさはありますね。そうなんですね。でもその時にこう関東行って霞ヶ浦とか北浦とかやった時に、まあ、ちょそこそこはバス連れたの、はい、いやそれが関東の洗礼を受けて、うん、私関西で毎日自分の近所の池で釣りまくってたんですよ、ね、やってるよね、はあはあはあ、イージーやなと思ってたのに、はあ、関東に行った瞬間釣れなくて、何やねんこれっつってあれさっきの勢い私どこ行ったのじゃんそれ。そう、うん、本当にそれで、うん、びっくりした光景が一個あって、うん、東京のすごい池に行ったんですけど、東京の東京のすごい池東京のすごい池知ってる人多分弁慶堀かなじゃないですか、もしかしたら赤坂にある、はい、違うんですよ、あのね、もっと秘境にある、東京の秘境にある奥多摩湖、違う奥多摩まで行かないけど日野ぐらいの相模湖とか津久井湖じゃないの？あ、いけいけ、こうじゃなくて、まあまあ、あっちに、まあまあ、何個かありますよ、とにかくとにかく皆さん、東京のすごい池だって、うんうん、東京のすごい池があって23区外23区外区外のね、はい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 、よかったよかった行ってよかったいや、すごい、そこすごいんですよ、うん、あのね、びっくりしたのが、うん、初めて見たんですけど、ちっちゃな池なんですよ、本当にこれぐらいの池、これちょっと待って、ちょっと待って、はいはい、はい、お兄さんどうぞ、いやどうぞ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 、まるちゃんどれぐらいの池だって言ったっけ、これぐらいの池、これぐらいのステージの池、これぐらいのステージの池、ね、小学校の中庭の池なのかな、ね、これはどうだろうね、中学校の中庭の池これ ね、うん、ねちょっと鯉とかいない、金魚とかいない、ちょっと持った、じゃこれの3個ぐらいの池、3個ぐらい、これこれが3個ぐらいかな、1、2、3ね、はい、ぐらいのあるちっちゃな池だったんですけど、そこに30人ぐらいアングラーがもう隙間なく囲ってるんですよ、ちょっと待って、現状こんな感じになっちゃうんですよね東京のすごい池は現状では釣り堀なのかなこれ、ね、そう、釣り堀って思うくらい、うん、ですよね、何してんのみんなって思うくらい、もう爪爪で、うん、もうほんと30人以上の人たちがこのもう縁にバーって固まって釣りしてて、うん、怖ーと思ってちょっともったよね、絶対そうだと思うよ、だって持ってないからこれ、ね、金魚釣りじゃないよね、本当に絶対ブラックバスだよ、本当にで、何やっぱすごい、あの関東は釣り人口、うん、バス釣り人口すごいからって聞いてたけど、はいはいはい、うん、それを見た瞬間にこんなに、うん、と思って、それは本当にもうなんか衝撃で、衝撃すぎました。で、まるちゃんその時釣りしたの？釣りしましたよ。どうだったの？こんなして、うん、まあ、ちょっとこの前にしか投げれないんですけど、まあ、こっちに投げたらまつっちゃうもんね、うん、そうだね、そうそうそう、釣れない、もう絶対釣れない、もう絶対釣れないです。でみんなこんなちっちゃいバス釣って遊んでるんですよ、楽しんでるんですよ。へー、あ、そういうのがいたんだ。はい、いっぱいいるんですけど。へー、うん、いやそれはねちょっとやばいね、ここに30人まさにこんな感じの、こんな感じでしょ、うん、いやこんな感じですよ、本当に釣りボーリーみたいな感じだもんね、釣りボーリーみたいな感じ、逆に東京のすごい気になっちゃって、もう全然話が入ってないよ俺まあちょっとこれ終わった後にどっか聞いてみようかな、ね、そうだね、絶対言います、ちょっと知りたいけどへー、じゃあやっぱなんかこう関東の洗礼を受けて、関東の、それからはトライしてないの？もうしてない、したくない、あー、まあ、次トライするときはまあちょっとこっちに連絡もらえますぜひぜひサポートしますんで、でも東京のすごい気は気になるけどね、ね、うん、東京の池はね、はい、あれは本当すごかったな、はい、いやでも本当にだからあれだね、じゃあ本当に365日のうち300日ぐらい釣りしてるの？いや、そこまではしてないんですけど、最近はもっとしてないんですけど、はい、釣り始めた日は、うん、年は数えたんですよ、うん、288日釣りしてました。なるほど、なるほど、まあでもそうだよ ね、はい、ね、やっぱりその道中もあるし、はい、で一気に行かないで途中どっか寄って釣り行こうかなとかもあるし、そうそうそう、すごい大変でしたね。まあね、最近では結構テレビとかいろいろね、ご活躍されてるみたいで、はいはい、そうなんです。だからそっちも忙しくなってきたから、全部が全部でっていうのはなかなか難しくなってきちゃったね、最近はね。はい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 。ちなみに、まあ、今回この九州でね、フィッシングショーされてるじゃないですか、はい、こっちの方だとブラックバスの、まあ、釣り場だと盛んな場所があって、大川川っていう川があるんですけど、はい、やりました一回、行ったことありますか？うんうんうん、釣れへんかった。でもね、近年も大川川結構難しくなってきてるって話ですよね。そうなんですね。大川川に行ってる人いますか？結構いる？いない？大川川行ったことある人？もう釣れねえから行かねえ、大川川みたいな。そんな感じ？そんな感じになっちゃう？まあね、いやね、結構ね、我々もレイドブースに、我々というか、まあ、俺だけですけど、うん、レイドブースにいろいろ聞くんですけどね、やっぱ音楽が難しいから行かないっつってね、うん、やっぱみんな。じゃあこっちの方だったらバスはどこ行ってるんですか？いやだから野池行ったりとか、柳川のね、クリーク行ったりとかとかね、はい、そういうそっち方面に、まあ、話が多かったから、なるほどなるほど。クリークか。そう、クリークか。クリークなり嫌い。クリークは好きなんですけど、うん、ロケーション見るのが好き。はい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 、はい、なんかああいう細いとこでいっぱい繋がってるしね。そう、釣るの、はいはい、釣る夢なんですけど、なかなか
か釣れないから。なるほど。柳川って場所にあるクリークは地球半周分ぐらいこう水路がつながってるって言われてるね、ものすごいもう迷路みたいな。そうなんだ。そうそう。で毎年魚がいる場所が違うというね。そう、本当にね、車じゃ行けないところとかもあるみたいで。そうなの。まあね、本当にそこもね、探求で探すっていう意味ではね、結構面白いかもしれない。うん、そうですね。楽しそう。お二人は普段どこで釣りをされてるんですか。結構まあ俺は自分家の庭とか、うん、庭で結構ね、池が庭にある。そうですね。俺は駐車場にもちっちゃいポンド持ってるし、千葉のあの都会の池、持ってんの。いや、すげえ突っ込みづらくて申し訳ないんですけどね。いや普段はでもまあそうですね、ロケがなければ大体関東ベースで基本そうですからね。遠征はしたりするんですか。遠征もしたりしますし、まるちゃんみたく俺はなんかテレビのお仕事で海外も行かせてもらったりとかはしてますけど、基本はやっぱり関東ベースで、僕は今ね霞ヶ浦という日本のビッグフィールド、まあ第2番琵琶湖の次に大きいところにまあベースがあって、はい、まあ、僕の事務所から投げればこうもうすぐ水なんで、わーめっちゃいい、まあ、そういうところでやってますけど、まあ、基本はやっぱでも劇も俺も関東だよね。基本関東ですね。なるほど。まあ、千葉も行ったり、そうそう、はい、結構いろんなとこ行きますけど、はい、すごい。で、まるちゃんおかっぱりもボートも両方やる。やります、両方やります。俺もまあボートも両方やるけど、劇はおかっぱりの方が多いかね。俺基本そうっすね、おかっぱりが。はいはい、ゲキちゃんおかっぱりのイメージ。初めて呼んでくれたよ、ゲキちゃんって。ありがとう。その瞬間を待ってたんや。そう、やって呼んでくれたよ。ゆうちゃんとは絶対呼べないでしょ。呼ばへん。ゆうちゃん呼んでくれる。ゆうちゃんってなかなかね、ゆうちゃんって呼んでくれる人もいないんで。ゆうさんとかゆうはいるんだけどね、なかなかゆうちゃんって呼んでくれる人もね、はいはい、すいません、話脱線しちゃって。だから普段は関東だよね、ベースは ね。そうですね、基本も関東です。来る前もお二人で行ってましたね、一昨日か、一昨日ぐらい、まあ3時間ぐらいですけど。二人で釣りするんですか。二人で全然釣りしますよ。仲良し、めっちゃいい、そう、全然こう見えてあの本当の兄弟なんで。いや本当にまるちゃん、昔は、はい、本当にまるちゃんのさっきの話じゃないですけど、はい、俺らもこう車一台で、はい、こう全国いろんな野池に行って車中泊してっていう生活してたんですよ。別にそれをこうアウトプットしてたわけではないんですけど、そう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 、まあベースはそういう感じなんですよ。すげえ。そう、そうなんだ。ひどい時なんかね、もうひどかったですよね。ひどい時はもうひどいですひどい時はひどいですね。感じていただければ、いや本当にだから一回家帰ってで駐車場で寝ちゃってまた起きて、はい、家にも一歩も入られてまた釣りちゃったりとか。本当にベースはそうなんですよ、俺たちも。なるほど。だってさ、はい、あの釣り場行くじゃん、はい、今兄貴が言ってたように、うん、駐車場着くじゃん、うん、家帰ればいいのに車の中で寝てさ、起きたら二人ともうわ体痛いとか。あ、分かる。でも分かる気がする。パキパキ体。だから結構車中泊さっきしてるって言ったから、はい、やっぱ車中泊で一番快適だったのはやっぱ布団を持ち込むっていうのが一番ベストだった。最後はそうそう、布団持ち込む、布団持ち込む。それがまあ一番ベストでしたけど。なるほど。だからちょっと分かりますよ、すごいなんかこうなんだろう、フィールドの近くで寝たりとかすると、そう、朝起きた時の匂いとか、うん、うわ今日は釣れそうだなみたいな。テンション上がってくるもんね。上がる。今日はジメジメとか半端ねえぞ、浮いてるぞみたいな魚とか。まあ本当にそういうのを、あれ何年ぐらい前だ、20年ぐらい前ですか、20年ぐらい以上前は。そんな前から散々やってましたよ。散々で、ベースはなんかそこにあったんで、そこでやっぱもう俺たちはバスばっかりを狙ってしまったという。はいはいはい、なるほど。じゃあバス以外の釣りをすることってあるんですか。逆にない。自ら行くことがないですかね。ないですね。誰かと、じゃあ3人で行こうよ、シーバスとか。そういうのは全然あるけど、はいはい、なんか自分からみたいなのは、最近なんかちょろっと周りの友達とか仲間内が、はい、なんか海とかもやる子がいて、うんうん、なんかそれにちょっと誘われて行ってみたりとかは、はい、ちょろっとはするけど、はいはい、やっぱりなんかユウも俺も、うん、もうバスフィッシングがブラックバス好きだから、うん、どうしてもなんかそこになんか着地しちゃってるっていうか。あ、そうなんだ。かといって他の釣りがまあ絶対やんねえよとか、うんうん、やらないよみたいなのはないんですよ。そう。だからまあ普段からね、意外にあの仲はいいんですよ。あ、そうなんですね。だからなんで笑うのよ、まるちゃん。そこだけ。なんで笑っちゃうの。言うときはないんだけどさ、弟の方にへー。ゲキちゃん気づいてよ、わかるこの感じみたいな。わかるみたいなね。
分かってるよ分かってる。俺も13年一応キャラクターでやらせてもらってんのよこういうとこで。普段は真面目でしょ。そうそう知ってるでしょ。キャラクターってことじゃないですけどね全然ね。作れるほど作ってないけど。すいません。ノンスいっちゃってるんで俺。いやもうねすごいねテンションも高いからね。最高。マルちゃん最高。いいですよマルちゃんもね、はい、本当に。面白い楽しい。ちょっとぜひなんかみんなで釣りでも行きたいね。ね、はい、行きたいね。お願いします。ね、でマルちゃんの今後釣ってみたい魚ベスト。1位かベスト5ぐらいはちょっとみんなにさどうでしょう。どう何やろ今後釣ってみたい魚、はい、ベスト1 ベスト1ベスト3でもいいよ。ベスト3でもいいよ。そうあんまりタイトルしてみちゃったあれだからじゃあベスト3でもいいよ全然3でもそう、まあ、さっき言ったブラックバス、yes. で2位が、はい何だろうなあ何だろうすごいよ、この絵が見てよ絵がいいじゃない、ね、なんだろ う, なんだろうな。でも私なんか結構思いつきでいっちゃうんですよ、はい、はあ、あじゃああんま狙ったりはしてないんだ。特にいるから投げる釣るぜみたいな。あそうそう、結構シンプルそこまで弾丸じゃないけど、うん、でもなんかもうあこれいいなとか携帯で見ててツイッターとか超過見てて、ね、あこれいいな、はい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 、これ行こうみたいな感じなんで、はいはいはい、なんかずっとこれ釣りたいなみたいなのはない。あじゃあさっき言ったみたく釣りたくなったら調べるけど そうそうそうそれまではなんかこうフィールでなんかこんな魚いるんやみたいな。そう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 器用。いや器用でしょ。器用なのかな。器用でしょ。なんか器用じゃない。器用。器用ですよ。器用犬だよ。乗りで釣りに行けるっていう。さすがだもんね。笑いすぎだ。面白い。すごいっすね。はい。いやなるほどなるほど。そうですか。まあという感じでだと今 何分ぐらい行ったんですか。俺30分ぐらい。まだまだあと15分ぐらい。あと15分あるを、はい、何喋ろう。ちなみにフィッシングショー、はい、あのまるちゃん九州ははい初めて来ました。今回初めてなんですか。はい来ました。びっくりした。すごい人だし、ねはい、すごいですよね。盛り上がってる、うん、盛り上がってますよね。やっぱ九州釣りする人がすごい多いんでしょうね。いや多いですね。いや多いですよ。やっぱ釣り場も近いですし、絶対、うん、かなり多いと思いますよ。恵まれてますよね。まああのご飯も美味しいですしね。はいはいはい。飲んでも美味しい、ね、食べても美味しい、ね。めちゃくちゃ美味しいですよね。はい、食べました九州ラーメンとか。あ食べてなくて、うん、それこそ昨日1日目もあの呼んでもらって、うん、で終わってで何しようかなみたいななったんですけど、私あの引きこもりなんで。あのちょっと絶対ちょっと待ってみんな絶対ポカンだぞ。ちょっとえって言う。マルちゃんほら見て笑ってるもん。もう一回言ってみて。はい私何私引きこもりなんで、はあ、絶対ほら笑ってるじゃん。誰もが思ってないよ今日3万8000人のさねお客さん来てもらってるけど来てもらってるけどマルさん今のはマルちゃんじゃないよ。マルさんだよ。マルさんだね。そうマルさん今のはちょっと違うよ絶対に。あそうですか、はい。まあいいや、引きこもりなんで、ね、引きこもりなんでね、美味しいもん食べたかったんですよ、九州来たら、はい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 、ラーメンとかもつとか、なんかいっぱいあるじゃないですか。ある、はい、で、どれにしようと思ったけど、ウーバーイーツ開いて、銀だこのたこ焼きを食べました九州まで来て、特に食うもんないんで、銀だこのたこ焼き、そしてまあなんかどこでも食べれそうなね、そうですね、今となってはね、まさかのヌーバーイーツ、やばいっすね。それはやっぱり、あの、まるちゃんだね、まるちゃんだね、それまるちゃんですね、はい食べました。マルちゃんやばいな。結構意外ですね。意外ですねいやなんか意外な一面をね見させていただきましたけれども今日はちょっと、ま、あのマルちゃんも言う俺もね完全初見だからちょっと俺らのこの、はい、あの引き出しのページに入ったよちゃんと入ったよね言うだってね入りました。一応あやっぱマルちゃんチェンリーな格好してんだけどやっぱ一応引きこもりでウーバーイーツなんだなってそうそうそこのちょっとメモはさせていただきましたはい、なるほどなるほど。そんな感じでやりました。こっちで何来てから釣り行ったりとかする予定は特にないの。あないですね。やりたかったんですけど、はい、うんなんかいいまだまだだからだから、ま、だ何だからどうしたないない結構笑うの流行ってる笑うの流行ってる笑うの流行ってるなるほどなるほどでもちなみにまるちゃんのこの今後のっていうか今日の予定は他にはまたどっかステージで何かはなんかあるんですか。次は、うん、ピンチヒッターで、はい、なんか3時から船釣りの高橋哲也さんとステージがあったんですけど、はいはいはい、ちょっとあの欠員が出ちゃって、はい、私が急遽飛び入り登場させてもらうことになりました。あ、なるほど、はい、なるほどなるほど。それはどこでやるの。ね、どこでしたっけ。ここあ、ここまだここにいるんだここね、ここでライナウね、ライナウね、まだここにいるのね、ライナウね、ライナウね
はけてもここにいるぐらいの感じだ。おもろい。ちょっと待って、ちょっと。これ何？これちょっとみんな多分誰か知ってる人、見る。何か、まるちゃんが言ってるよ。何？何？え？グッドバー？ペッパー？ほんとしないの、ちょっと待って、俺結構頑張って何回も今やったんだけどさ、こっちは弟やっ、ほんとに何見てない、今分からへん、野球見てない、見てない見てなかった、 WBC、 そっかそっか、見てないか、はい、じゃあごめん、話は戻そう、先生戻そう、 そしたら戻しよう、戻しよう、ごめんごめん、そう、今あのね、WBC がやってるじゃないですか、はい、で、まあそこでこうペッパーミルね、ペッパーミルが流行ってる、はい、そう、まあ、あの先日ね、高校野球でやってた方怒られてましたけどね、そうですね、はい、そんなのあるんや、まあまあまあ多めに見ていただきたいですよ ね、 ね、そこはね、はい、ごめんね、ごめんごめん、本当に知らなかった、知らなかったです、マジだマジか、知らなかったです、ごめんごめん、ちょっと絶対俺があの、ごめんごめん、本当にごめんなさい、いやいや全然、そうかそうか、なるほどね、はい、まあでも本当にね、今は野球、全国、あ、世界では今野球、はい、で世界ではマルコス、そうですね、うん、そう、そして、次の世代もマルコス、うん、出てくると思いますよ、ね、はい、はい、なればいいです、だって日本代表でなんか釣りしに行ったりもしてたじゃん、そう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 、あ、そうなんですよ、うん、ね、世界大会もね、うん、出てらっしゃって、Amazon に世界大会であの出させてもらって、うん、はい、やってきました、日本の国旗を背負ったんだもんね、そういうことです ね、 日の丸で、はい、テレレレレレレって、劇ちゃんそれアメリカだよって待ってんだけどさそう、ごめんなさい、ね、ごめんごめん、突っ込めないから自分で突っ込む形が出来上がってしまったんですけど、ごめんね、いやどんな感じなのかなと思ったらごめん、俺が悪かった、ごめんごめん、え、で、はい、その時は何、どうだったの、日本代表で行った時は、うん、日本代表出たら、うん、やっぱ日本は、日本人はやっぱ釣りが、はい、すごい上手で、丁寧ね、丁寧なんだよね、やっぱりもう、はい、レベルが全然レベチで、もうレベチレベチレベチ、うん、優勝優勝もう優勝、マジで、はい、すげえじゃん、そうなんですよ、へえ、すごいねそう、まあ、並木さんと畑さんと私だったんですけど、もうあのお二人がやっぱりすごいスキルなんで、はい、やっぱりすごいですね、でもマルコスはもういろいろあの世界大会出て魚も釣ったりはしたんでしょ、もちろんめちゃくちゃ釣りましたし、すごい貢献したと思ってます、なるほどね、個人的にはマルコス貢献したと思ってます、はい、まあ日本代表ですからねそうですよ、そうですよ、え、それ、その何チームぐらいいった、はい、な、ね、何チームか、世界で言うと何、世界で何チームぐらいあったの、10個ぐらいですかね、全部で10カ国ぐらい、 10カ国もないですね、ちょっと忘れちゃったんですけど、うん、はい、はい、あの、まあ、基本あんまりそういうことは考えないで釣りをしてるっていうことでいいのかなでいいのかなそうですね、そうですね、はい、そうですね、はい、はい、そっかそっか、でもいやすごいよね、本当にそれでね、はい、なかなか日本の国旗しょえる時なんてなかなかないから、ないですよ、はい、でもなんかそういうのって嬉しくない、嬉しい、なんかさ、あの僕も兄貴も、はい、実はあの野球とかもちょっとやってて、はい、こういう業界に入る前、はいはい、人のさ、みんなの気持ちをさ背中に背負ってさ、はい、何かに挑むっていうさ、はい、そんな幸せなことってないじゃん、ない、まあ俺らは勝手にそうやって思ってアスリートとかやるんだけど勝手にね、はい、勝手に人の気持ちを背負ってやっちゃうんだけど、はいはい、でもそれ、そういう時にさ人のパワーってさ、うん、自分のパワーが10だとしたら100とかね、そう、100とか出ちゃうわけじゃん、うん、そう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 、なんかね、大人になってきて最近僕は思うんですよ、はい、人の気持ちを背負って何かにこう挑める、挑戦できるっていうのは、はい、なんか素晴らしいことだなっていう、ちょっと真面目な話をさせていただきやしたいや、その通りだと思います、そうなんですよ、本当に、はい、え、またその予定はないの、うん、次またそのなんだろう、あの時はどこ、うん、どこだったんだっけ、ブラジルのアマゾン川、アマゾン川、はい、アマゾン川だ、また予定はないんだ、今年またあります、え、行くの、マジで、はい、ういー、その時は、え、まるちゃんと誰、はい、誰、まるちゃん、まだメンバーがちゃんと決まってなくて、あれ、あれ、メンバー決まってない、わかんない、私もあと2枠空いてんの、2枠空いてる、いや、多分もっと行くと思います、今年はたくさん行くって言ってました、なるほど、でも枠は空いて、空いてる、あるよ、俺たちも兄ちゃん、あアマゾンにとうとう、そうです、アマゾン行く、行っちゃう、吉田兄弟に行っちゃう、アマゾンの人たちに、はい、我々兄弟でっつって、そうです、ええ、もう大変ですよ、本当に、まあ大変だよね、大変でしょ、あの我々の ね先輩もアマゾンに昔からね行ってる先輩がいますけど、はい、まあまあいろいろいろんな話も聞いてますよ、いろんな話があります、ね、あの現実はね、キャンプ場が襲われたりとか、はい、キャンプ場が何にですか、動物に、いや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 、もうアマゾンですから、アマゾンですから、はい、そんな話も、そう、我々のその価値観っていうのは日本だけのそのルールの価値観ですから、なるほど、国をまたいでしまうと、そうなの、本当にその通りありますよね、ありました、もう、でもその時は、その時これからやるの
のはじゃあみんな日本代表で何人かわからないけど、はい、また同じ戦いでやる感じなの？同じ、そうですね、あの魚種でピラルクは200ポイントとか、うんうん、ピーコックバスだったら何十ポイントとか、うんうん、その魚種別でポイントが配られてて、うん、でそのポイントを稼いだもん勝ちなんですけど、はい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 、そうそうそう、それをね、なるほどなるほど、はい、まあちょっと皆さんちょっとまたね、まるちゃんが世界へ羽ばたきますんで、そうですね、ちょっとね、みんなあの応援していただいて、ね、みんなで応援しましょうよ、ね、日本の国旗を背負ってますんで、純粋に、しかもさ、はいはい、また女性アングラー一人だけでしょ。そう、あのさ、俺さっきからすげえ水探して全然ないわけよ。さっきそこに置いときますよって言ったんだけど、みんなのど渇いてる、全然なくて、なんで劇だけ持ってんだろうと思ってた。あ、どうもすいません、あ、すいません、すいません、裏方のスタッフ、よろしくお願いします。ヒゲです、よろしくお願いします。もうなんか喋っててさ、もう乾いてる感じは分かったから、スタッフっつって、そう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 、大至急打ち合わせでこの辺に置いとく説があったんだけど、そうそうそう、なかったですからね。あ、そこにあるんですね、はい、弟だから結構鎧んで、二人見せて、あれっつって、ウォーター必要だなっつって、すいません、やらせていただきます。で一人だけでしょ、その女性アングラーは。いや、それが今年女性もまた何人か選抜して、へー、すごいね、はい、すごいね、なんか結構世界的にも有名な大会なんですか、それは。それが始まってまだ初回、前回が初めてだったんで、今回が2回目みたいですね。へー、うん、なんかいいな、でも世界にこう羽ばたいて戦えることができるっていうのは楽しいです。ですよね、うん、いい刺激になりますし。そう、我々釣りで勝負はほとんどしてないですからね、魚と勝負ばっかりで。そうなんですよね。いい、いやいや本当に、まあ、敵はね、人じゃない系の釣りなんで、はい、もう魚と俺たちが会話できればいいという。なあ、いいこと言うですね。でもね、勝負ごとはね、はい、僕も兄貴も、まあ、嫌いじゃないですからね。嫌いじゃないんですよ、やっぱり。そうですよね、野球されてるんだったら。そう、もうすっげー過去の話ですよ。超過去の話なんですけど、はい、やっぱそういうところでちょっといろいろね、若い頃やってきたんで、何かにこのものを自分で目標を決めてやるってことに対しては、はい、うんうんうん、やっぱり僕も兄貴もこう追求、はい、自分が納得いくまで追求しないと気が済まなくなってきたんで、はい、だそういうところは意外に見てくれとは、はい、ちょっと違う部分であるんですけ ど、 なるほど、あんま外では言わないんですけど、うんうん、そんなことあるんですか、吉田劇さんは。全然ないですよ、そういうの。嘘、やめてよ。お兄ちゃん、いい話してたのに。まあまあそんな感じなんですよ。なるほど、まあね、本当に魚となんかこう、まあ、我々はねトーナメンターじゃないんで、はい、なかなかこう魚と勝負する機会は多くて、もう人と勝負する機会っていうのは少なくて。そうですよね。なのでトーナメンターとも釣りは一緒に行くんですけど、はい、トーナメントにはもう一切出たことがないという。なるほど、そっちには興味がないんですね。まあそうですね、釣りがやっぱりこう遊びできちゃってるんでね、うん、勝負では来てないから。そうですよね、私もそっち派だわ、うん、なのでまあなんか自分が楽しければいいかなっていうところもありつつですね、はい、その通りです、はい、うん、まあなので、残り5分となりましたけれども、はい、あらま、どうですか皆さん、だらだらと45分何の話をしたかも忘れました。そうですね、なんかいろいろつまみ食いみたいな。なになになに、私ゲキちゃんに会ったら、うん、お願いしたいことが一つあって。ちょっと打ち合わせないんだけど。お願い聞きましょうよ皆さん、ここでね。なんか私、はい、自分の動画でたまになんかマルコス爆にロケットランチャーみたいな、はい、なんかフレーズみたいなとかラップみたいな、ラップっていうかなんですか、言ってんすか。そう、そういうの好きでちょっと作ってほしいなと思って、マルコスに。マジで、だって今はなんだっけ、今はマルコス、マルコス爆乳ロケットランチャー、はい、なるほどなるほど、これをまたちょっと違うやつにしてほしい。じゃあなんかそういう使える。いやだってさ、今言ったフレーズの中にちょっと男の子としてさ、触れづらいとこあるじゃんね。だってまあロケットランチャー的なね。そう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 、そんなんじゃなくてもいい。愛はできないよ、だって私は愛は何それ。愛でしょ。いやだから触れられないわ、気まずいわ。でもだからそのフレーズはだから、じゃあなんかさ、劇ちゃんの、うん、劇のイメージのフレーズはなんかあったの、まるちゃん的には。今までなんか劇の動画とかを見てさ、はい、何やったっけな。むしろ知ってくれてたんですか。もちろんですよ、いつも見てます。マジっすか。いつも見てます、はい、いつも見てます。いやなんか今度2対1になっちゃって俺気まずくなってる。マジっすか。はい、ありがとうございます。だから劇ちゃんになんか作ってほしいんだよね。はい、なんか make some noise みたいな感じ。 make some noise、 make some noise、 ボンスキールとか、なんかそんな感じが欲しい、まあ、パルパテンとか。そう、一個欲しいください。なんか、マジっすか、なんか使っていいよってやつちょうだい。いやいやいや、もう全然全然、なんかそんな著作権なんて吉田劇じゃないんで、あの辺はね、普段から我々が使ってる言葉をただ言ってただけ説があるんですよね。ふざけて、兄貴ともう釣り行ってて、はい、なんかふざけたことばっかやってる時に降りてきてるフレーズだけなのね。だから自分でちゃんと、いや今日はこういうこと考えてやろうかなっていうわけじゃないのよ。
本当にそれは1ミリもないんだよね。1ミリもないんです皆さん本当に。そうなんや。そうなの。そうなんですよ。だからいきなり出せって言われてもちょっと難しいから、じゃあちょっとあのトークショー終わった後に、はい、なんか僕ちゃんとあのせっかく言っていただいたんで、はいはい、ちゃんと考えますよ。やった。はい。だからいいんじゃない。それで今度なんだっけ、今劇はさ劇チャンネルもやってるし、はい、まるちゃんもねその動画 YouTube もやってるだろうから、はい、劇が考えて名前でパフォーマンスするみたいな、はい、一緒に企画やったりとかして、はい、すれば面白いよまた。ちょっと待って、ちょえ。先輩やらせていただけますか。お願いします。俺の方が全然 YouTube はまだ全然あのボトムから言ってるで、すいません。先輩いいんすか。お願いします。いやいやもう全然全然全然むしろこちらから頭下げてよろしくお願いします案件なんで。まあちょっとまたね、はい、楽しいことが起こるかもしれませんで、皆さん、はい、あの劇チャンネルも、はい、まるちゃんはなんだっけチャンネル、ごめん、マルコス釣り名人への道。イエスイエスイエス、はい、マルコス釣り名人への道、はい、ぜひ見てやってください。はい、はい、お願いします、はい、といったところで、45分間でしたけども、最後に何かある、まるちゃんない、いや締めてもらっちゃっていいよ、なんかそのそうですね、わかりました。俺たちもやるぜ。ありがとう、うん、売られてない喧嘩も買う、おつまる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 なになに、あ、すいません、みんなで皆さんで写真を撮る、最後なんだけど、もう一回ラップ言って、ワン、ツー、セイ、はい、売られてない喧嘩も買う、売られて喧嘩も買うじゃない、ほうなんだっけ、最後締めは、締めは何、おつまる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 、ロケットランチャー、爆乳ロケットランチャー、Right now、おつまるといったところで、まあ、みんな集まるっていう形で皆さん集まっていただいて、で、写真をね、はい、皆さんをバックにという、はい、まるちゃん真ん中で、まるちゃん、皆さん何これこの距離でいいんですか、もっとガンガン前なんですか、どっちなんですか、何でもいい、結構じゃあ皆さんすいません、ちょっとせっかくなんで、あの中に集まって、まあ、都合により映りたくない人はね、なるべく、遠くへ行っていただいて、はい、ちょっとしゃがみ、はい、しゃがみで、おつまるはなんかあったポーズ、ある、ポーズある、おつまるおつまるイエーイ、おつまるおつまるヘイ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 、ノンフィクションとくるこの大放送で、ありがとうございました。西日本ツリーハズ2023年 Thank you so much、 バイバイ、 BYE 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 BYE、ありがとうございました。ありがとうございました。すごい賑やかでしたね。ライブが終わりました。ライブが終わりました、ね、ライブが終わりました。熱いライブが終わりました。ライブが始まったって言われましたもんね。あのマルコスさんはね、先ほども言ってましたけども、はい、また後ほど登場しますので、はい、今度はその船釣りのトークの方でも、はい、楽しみですね。そうです、登場していただきます、はい、さあそれではですね、この後14時からなんですけども、はい、鍵谷守さん、はい、水野博明さん、はい、そして、村上翔吾さんによるブラックバストークセッションでお楽しみください、はい、それではまた後ほどお会いしましょう、はい。